俺の名前はケント、妻のユリとは結婚5年目だ。子供が欲しいのだが、なかなか恵まれず。ユリは気にせず、自然に任せようと言ってくれている。俺はある日、ウォークインクローゼットの中で、USB メモリを落としてしまった。仕事で必要なものなので、慌てて、あちこち探している。うっかり引っ掛けて、上の棚にあった荷物が、落ちてきてしまった。落ちてきたものの中にあったある箱から、写真がちらっと見えた。すると、そこにはまだ結婚前の、俺とユリの写真があった。懐かしくて、笑いながら見ていると、箱の底に、隠したように入れてある封筒を見つけた。中を見ると、そこには記入済みの婚姻届と、見知らぬ男とユリとの写真が。年齢は俺が知るよりはるかに若い頃だった。元彼かなと思いながら、写真を見ていくうちに、だんだん、写真の中のユリが、俺の知っているユリに近づいてきた。服も、当時着ていた覚えがあった。写真は、事後と思われる写真や、キス写真など、明らかに恋人同士。俺は、二股をかけられていたと感じた。だが、現実は二股なんかより、ずっとひどいものだった。写真はまだまだあった。俺との結婚後、数年経つまで二人の写真はあり、個人の写真屋で撮ったと思われるウェディングドレス姿のものまであった。撮った日付は、俺との結婚後、俺と結婚してから数年、経っていた。俺は、頭が真っ白になり、混乱していた。その人と付き合ったまま、俺と結婚したのか？今も、繋がっているのか？今も、繋がっているとしたら、写真の年数から考えて、10年くらいになる。こんなに長い間、俺を騙し続けていたのか。俺は、今も二人が付き合っているのか、探ってみることにした。とはいえ、スマホには触れない。ユリは、常に持っているし、ロックもかけている。俺は、出かけてくる。と言って、家を出ると、5分ほどして、そっと戻ってみた。リビングからはユリの声が聞こえ、電話している様子だった。今いないよ、大丈夫、早く会いたいな。もう私もだよ。要の赤ちゃん欲しいな。旦那の赤ちゃんできたら、たまんないし。早く、離婚したいの。そしたら、要の奥さんになれるし。出会ってから、ずっと私は、要のものだしね。俺は、頭に血が昇るのが分かったこんなに腹が立ったのは、生まれて初めてだった。衝動的に、飛び出して、ユリを問い詰めた。ユリは驚きましたが、すぐに電話を切った。さっきの電話の相手は、お前の浮気相手だろう、と、俺が詰め寄ると、ユリは、何言ってんの？ただの友達よ。証拠は？そこまで言うなら、あるんでしょうね。と、開き直ってきて、俺は言い返せなかった。すると、ユリは見下すように嘲笑いながら、俺のことを、感情的で短絡的、計画性がない、と馬鹿にしてきた。その姿は、俺が今まで見てきたユリと違いすぎて、理解が追いつかなかった。少なくとも、裏切られていたことだけは、はっきりわかった。その場は、乾杯。俺は、外に出た。車をただ走らせながら、頭の中を整理した。結婚時、いや、付き合っている時から、騙され続けていた事実。認めたくなかったが、さっきの電話で実感した。俺は、悔しくてたまらなかった。気がつくと、涙が溢れてきた。俺は、公園の駐車場に車を止め、思い切り、泣いた。時間が過ぎ、俺の頭も冷えて、だいぶ、冷静になった。今からどうするか。ちゃんと考えよう。目をそらしても、何も解決しない。すぐに、離婚したかったのだが、喜ぶだけだと思うと、尺だった。今後、ユリも慎重になり、証拠集めも、難しくなるだろうと考え、俺は、更新所に依頼することにした。自分の仕事もあるため、張り付いているほど、暇でない。調査報告は、意外に早く来て、相手の素性も、密会の証拠写真も掴んだ。
クローゼットで見つけた、昔の写真も撮ってある。不倫相手は、要という男で、大手企業に勤めていた。俺にとって、離婚はついでだった。一番の目的は違っていた。俺は、ゆりと真男を、懲らしめてやろうと考えていた。俺は、ゆりに改めて話があると言い、離婚について切り出した。ゆりは、予想通り、大喜びで快諾。あまりに遅いので、なんなら、自分から言おうかと、思っていたと笑っている。興信所の調査結果と、写真を見ても、動じないゆり。調べられることは、想定内だったらしい。慰謝料も、払えばいいんでしょと余裕の表情を見せ、離婚届を書き始めた。俺にはどうしても聞きたかったことがあった。それは、相手がいながら、俺と付き合い、結婚した理由だった。すると、とんでもない事実が、明かされたのであった。一言で言うと、要の趣味ね。他人の女を奪うシチュエーションが、してみたかったんだって。それで、ケントと付き合ったんだけど、要がハマっちゃって。今度は人妻との不倫がしたい。って言うから。おい、まさか。そのまさか、そのために結婚したってこと？俺は唖然として、言葉が出なかった。人生、棒に振ったのかと思うと信じられず、到底理解できなかった。ゆりは、自分も楽しかったと、笑っていた。結局、ケントは私たちが楽しむための、脇役だったってこと。彼氏の時も、旦那の時もね。結構、いい仕事してたよ、今まで、お疲れ。悔しくて、腹が立って仕方ない。だが、二度と関わりたくない。暴れたら面倒だ。離婚できて、よかったと思え。必死に自分に言い聞かせ、怒りを耐えた。離婚届の記入が終わり、俺は記入内容を見て、不備のないことを確認した。そして、その日のうちに、離婚届を提出した。この時は、他人になれて、本当にほっとしていた。ゆりを見ても、時に何の感情もなく、強いて言えば冷たい、軽蔑の感情があるだけだった。ゆりは、荷物をまとめていた。今日中には出ていくと、嬉しそうに笑っている、真男のところに行くのだろう。大きな荷物は、後ほど業者に頼み、とりあえず今日は、必要なものだけ持っていくようだ。俺は、離婚と同時に一人暮らし用の、部屋を探していた。決まり次第、この部屋も解消することを伝えたが、早く、綺麗さっぱり関係を切りたいんだから、荷物も早々に引き上げると笑顔で言っている。それは、俺も同じ意見だった。この家は、居心地が悪くて、早く出て行きたいと思っていた。ゆりが出て行った後、俺は自宅の部屋のパソコンに向かい、あることをし始めた。よし、反撃開始、少しくらいはいいだろう？そう、要に異常な、趣味、があり、結婚まで、させた事実。彼女も、それを楽しんでいたという、ヘドが出るような。二人のお楽しみを恥ずかしげもなく、むしろ誇らしそうに、赤裸々に語ったあの会話。その、音声データの添付メールを、要の職場のメールアドレス宛てに送った。要の会社で、あっという間にそれは広まり、大問題となって、あっさりと退職を、言い渡されたそうだ。大手企業を辞めた要はただの人、次に再就職した先にも、3ヶ月ほど経った頃に、例のメールが届き、クビになった。次の会社は1ヶ月でクビ、その次は2週間で。要はノイローゼになりかけ、要の収入を当てにしてたゆりに当然、貯金はない。ちょうどその頃に、二人の元に、弁護士を介して、俺から慰謝料請求が届いた。その額は、想像以上で、二人は愕然としたそうだった。稀に見る悪質さが認められて、慰謝料の金額が跳ね上がったからだ。そろそろかと思った時に、俺のスマホが鳴り、ゆりから連絡が来た。そして、適当なファミレスで話をすることにした。二人は、俺に深々と頭を下げて、謝罪してきた。俺はもう、メールを送る気はないと言った。
実は最後にクビになった会社に、俺はメールを送っていない。それを伝えると、二人はポカンと間抜け面。じゃあなぜ、と聞いてきたので、俺は説明をした。会社ごとに繋がるネットワーク。その人物が、前の会社をなぜ辞めることになったのか。大きい会社ほど、人事部は優秀で、きちんと調べが入るということを。つまり、今後はどこに就職しても調べが入り、まともな就職は困難になるということだ。要は、ゆりがベラベラと喋ったせいだと怒り出し、俺は、その姿に笑いをこらえていた。気の毒な状況なのだろうが、二人がやったことを考えたら、かわいそうとは、みじんも思えなかった。俺も、聖人君子ではない普通の人間なので、いい気味だと思っていた。働くなら、夜の世界でイメージ系の譲るとかで、いいんじゃね？俺は、一息置いて、慰謝料支払いは、逃れられないと釘を刺した。てめえらの好き勝手で、人一人の人生、台無しにしたんだ。それくらい、償えよ。と言って、俺は立ち上がってファミレスを後にした。その後、要は履歴書だけで落とされることが何件も続いたそう。人事がしっかりしていないところを選んで、バイトを掛け持ったり、日雇いや、夜の仕事をするようになっただとか。ゆりも、夜の仕事に足を踏む入れ、働いているらしい。二人は結婚はしていないものの、家賃や、光熱費を折半し、小さなアパートで一緒に暮らしているらしい。もう、関係は冷めきっているらしい。ご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネル登録よろしくお願いします。A ver, vamos a ver cómo se escucha. Oh shit. Se me va a cambiarle algo. ¿Qué va a hacer? Bueno, creo que está bien. Tu ta ta tu ta tu ta ta. Hello, hello. Tu ta ta. Tu ta ta tu ta. Hello, hello. Ahí tengo. Híjole, tengo que mandar esto. Buenas noches. A ver. Sí, creo que todo se escucha bien. Nomás voy a hacer una última prueba. Si se oye. A ver. No se oye. Sí se oye. A ver, tengo que checar otra vez. Venga, toma. ¿Cómo es esta madre? A ver. ¿No se oye? No, no se oye. Hijo de pucha, sí se oye. Hijo de... Ok, bueno. Maldita sea. A ver, quiero mandar... ¿Cómo puedo mandar el link? Porque puedo mandar este link.
pucha. Porque creo que alguien más, otras personas se van a conectar. Entonces, ¿dónde es esta mierda, güey, para mandar? A ver. Hello. Hello. Sí se escucha, pucha madre. Sí, el link. Pero... ¿dónde era? ¡Güey! A ver, ahorita les voy a comentar la... Les voy a pasar la historia de cómo fue toda esta mierda. Pero necesito... Ay. Ay. Pucha. A ver. Tengo una idea, ya sé qué voy a hacer. Ok, primero voy a venir para acá. Ah, ya. A ver. Ok, me voy a quitar los audífonos para no estar aquí con todos los audífonos. Ok, bueno. Ok. Dios mío. Pues acabo de... Después ¿de cuánto? Después aproximadamente de 4 años, yo creo que... Ah, pucha. Permítanme, chat, porque... Esta la wea. A ver, ¿dónde? Bueno. Después de... Te lo prometo que más público. No mames. Voy a contar pues cómo fue todo, pues cómo ha sido todo el proceso. Igual se va a quedar grabado aquí todo el chat. Yo pienso que más adelante, si alguien lo quiere ver o quiere ver la retransmisión de cómo fue, puedo venirme para acá, todo el proceso, todo, pues de todo un poquito, ¿no? Que llegó a pasar. Permíteme un último segundito. Aquí está. Ya me despegó el teléfono.